はい、夏中です。あ、金髪にしました。あの、何色にしようか迷ってるんですけど、赤、青にしてどんどん髪にしようかな。これ連打みたいしねえわ。あの、髪染めるときって青とか赤にしたいんだったら一回ね、金にしなきゃいけないんですよ。だから一時期金です。で、ついにね、65ポイント貯まりました。僕の友達とかもうみんな曲解禁しててすげえなと思った。あと4曲もある。あと30秒。これが一番難しいですよね。これ高速、3番目の登録が一番難しい。じゃあ今回ね、1曲しか解禁できないんで、それをやろうかなと。初見プレイ、これか。あ、拓郎さん、そうだ、解禁してるから後でやらせてもらおう。じゃあこれ、時間が止まった。60。あ、どうだろう、もっと出るか、もっと少ないか。ワッツインザボックスは先週の1曲目のやつっぽいらしいです。よし、じゃあ初見、曲も最初のね、てんてんてんしか聴いてない。よし、60ぐらいかも。60ぐらいかもしれない。後半意味わからん。コンボが短い、少ないから。コンボ少ないですか？少ない。ああ、当たった予想。ちなみに130です。130絶対走る。毎速かけたら強いやつ。毎速かけたら強いやりやすいらしい。ということで、多分ね、この動画が今年最後の動画となると思います。あると思います。他の曲はね、この後拓郎さんと一緒にね、あのやってどうなるか。またそれはそれでね、動画にします。あ、最初はいいと思ったんだけどな。後半やらかした。これがなんで裏が星9なの？じゃあおまけで、これも初見でいきます。拓郎さんのおかげで。あ、始まるぞ。この宮 1.1 倍。
じゃあちょうどいい感じか、速度。じゃあ初見。ボーリング楽しんでいきます。